そうだ、始まりました。ぼちぼちチャンネル。さあ、今回は、ハルデア。ということで、名前は決まったんですよね。ハズキになったということで。英検準1級受けるということですね。そうですね。はい、この動画出てるときは英検準1級の面接近いんで、ロールプレイしてみようと思いますので。はい、ちなみにね、SCBT で受けるから、はい、別に面接はしないんですけどね。基本は同じなので、やり方を、まあ、見てくださいれば、皆さんね、わかると思うんで、こういう感じで進むんだなっていうのはわかると思う。はい、で、著作権あるから、英検の今度画面に出せませんので、サンプル問題、リンク貼っときますので、ぜひ皆さん、そちらからダウンロードしてやってみてください。はい、頑張ります。ではやってみましょう。はい、それいらないですね。ハロー、 Can I get a card please? Here. Please have a seat. Thank you. My name is Tetsuya Morita. May I have your name please? My name is Hazuki. This is the grade pre-1 test, okay? Okay. Alright, please tell me a little bit about yourself. I come here by bus and train. Please repeat the question. Please tell me a little bit about yourself. I don't know. Okay. What is your hobby? My hobby is playing game, but now studying English. Okay. All right, let's begin the test. Here's your card. Thank you. You have 1 minute to prepare before you start your narration. Okay. Please begin your narration. You have 2 minutes. Okay. One day a woman was on her way to work. There, the woman found the man who was walking and smoking. Then she feels that stop man from smoking. The next week, she starts to volunteer to stop smoking in the street. 6 months later, she look at smoking area, find 1,000 yen. A few days later, she found the people who is smoking in the smoking area. Great. Now, I'll ask you four questions. Okay. Number one, please look at the first picture. If you were the woman, what would you be thinking? I would think that he is the people who that is smoking. Okay, please next question. Okay. And now, Mr. Hazuki, please turn over the card and put it down. Okay. Number two, should more be done to warn children about the dangers of smoking? Please repeat the question. Number two, should more be done to warn children about the dangers of smoking? Please repeat the question. Number two, should more be done to warn children about the dangers of smoking? Yes. Because... Number three. Okay. Do you think that the crime rate in Japan will increase in the future? Please repeat the question. Number three. Do you think that the crime rate in Japan will increase in the future? I think that crime rating is increasing because by the appearance of internet such as SNS, such as Instagram, Twitter, and YouTube. So by using the SNS, more people have a chance to do crime. Number four, do you think that public opinion can influence decisions made by the government? Please repeat the question. Number four, do you think that public opinion can influence decisions made by the government? I think that it is a good idea because the government should regulate the new law. If the government
government didn't regulate the new law, people would start to violate this law. Great, this is the end of the test. May I have the product, please? You. Here, you may go now. Thank you. You. Have a nice day. はい、やってみました。どうだったでしょうか。いや、ちょっと思ってたより、めっちゃ難かったです、うん。はい、思ってたよりめっちゃできなかったです。全然無理でしょうね。すいません。はい。まあ、合格には程遠いものでしたけども、分かってもらえたかなと思うんですが、まず最初の、だってもうフリーカンバセーション、何言ってるか聞き取れないってこと？そうですね、聞き取れなかった。Please tell me a little bit about yourself. A little about みたいな。A little bit about yourself. あなたについて教えてください。A little bit about とかちょっとですね、少し教えてください、そこを聞き取るって言ってるのに対してなんかバイトレインだかなんだかよくわかんない電車で来ましたみたいな、いやはぁ、あ、みたいな、いや何で来たのって聞かれてんのがちょっと臆測で、それだったらハウルでしょ、ホビーのところもねたどたどしな、まあ別にそこは採点されないんで、はい、そこで、ね、リラックスするためのエリアなのに全然逆に緊張してて、そうです、まあコンピューターの場合は全然適当でいいので、はい、録音すらされません。でカードを渡されて描写するやつですけど、その1分の準備時間で何をやってました、はい、何が、まあ、起きてるのかな、まず見たんですけど、うん、因果関係とかちょっと掴もうと思って、うんうん、そうですね、見たんですけどあんまり分からなかった。これは分かりやすいと思いますけど、2番までしか繋がんなかった。歩きながらタバコ吸ってる男性を見かけて、うんうん、見かけてじゃないですよ、もうタバコついちゃってる。あ、ついてるんですか。そうだよ、だから署名活動をしたわけですね。歩きタバコをやめさせましょうっていうのをしたと。で6ヶ月後にスモーキングエリア、こう吸うエリアができて設置されて、それで彼女喜んでるわけ。ファインって大丈夫ですか、意味分かってます。罰金、そうそう罰金ですね、罰金、ただただファイン1000円って何言ってんのみたいな、サインが言ってるって言わなきゃいけないんだけど、で4コマ目で必ず悪いことが起きますから、悪いことが起きるっていうかうまくいかないの絶対、はい、必ず悪いことになるので、結局はスモーキングエリアにめっちゃ人がタバコ吸ってて、それが逆に迷惑になっちゃってるっていうことですね。何が悪いのかなと思ってみ、スモーキングエリア作って、でもそのせいで今度はその周りがめちゃめちゃタバコ臭くなって大変みたいな、タバコの煙で大変っていうのは、はい、でこの人だったらどう思いますかっていうのが必ず聞かれます。どう思いますかね。でまず全然話にならないなっていうのは過去形、過去進行形でちゃんと答えることですね。それがもうできてないかも最初から終わり。もう文法点ボロボロですね。はい。それができるようにしなきゃいけない。そしてあと描写ですね。このだから burned っていうところもできてないし、火ついちゃったっていうところもできてないしね。はい、署名っていうのも一切出てこなかったから。ボランティアと。ボランティアなわけないでしょ、これは。なんか模範書いたペティションなんて出てくる、まあ、なかなかそんな難しい用語はできないと思うけど、それでもですね、またサインとかセグニチュアっていう単語ぐらいはできてて欲しかったかな。はい。で、スモーキングエリア作った。この何かを作ったっていうのめちゃめちゃよく出ますから。で、看板が出てて、看板がこう言ってるっていうのめちゃめちゃ品質なんで、できるようにしないとダメです。看板とか新聞とか、あとホワイトボードなんていうのもめちゃくちゃよく出てくるので。ボード、say that とかで。ラジセイ。セイはダメです。もう原型になっちゃったし。はい、で最後のどう思ってるかってやつで特に何にも言えてなかったですけど。その場合に、まあ、こうすればよかったとか、こうすべきだとかっていうのを言えるようにしておくことをお勧めしますね。はい。はい、そう、だから問題解決しなかったんですよ、結局。で、だから後悔をする。で、ただ3分言わなきゃいけないんで、I'll be thinking の、I'd be thinking とかは仮定法ですけど、その後ろは別に仮定法じゃなくていいので、思ってることは普通のことを言えばいいだけなんで、ただその時にこうすればよかったとか、こうすべきだとかっていう表現を使えるようにして3分言うっていうのが大事。はい、そして質疑応答ですね。もうこれに関しても手も足も出なかったんで、はい、ほぼほぼ点も来ないでしょうね。で最初意味も分かってなかったってことでしょ。 Should more be done to warn children about the dangers of smoking、はい、っていうやつはこれ読んでも分かんないですか意味。タバコの危険について子供にもっと警告した方がいいですか、うん、もっと警告した方がじゃない、警告するためにでしょ、警告するためにもっと、ね、いろいろなことされた方がいいですかっていうことですね、はい、そうだと思うんだったらこういう風にして子供に伝えるとかっていうのを言えるといいですね。ワンがちょっと聞き取れない。ウォーンです。ワンとは読みません、これ。ウォーンがちょっと聞き取れなくて、デンジャー、チルドレンとか、なんかシュドとモアぐらいしか聞き取れない、うん。もう、で、ほとんどが、いわゆる無言になってるので、もう点数はボロボロです、ね。はい。無言いっぱいやっちゃうと1点にされちゃうからね。1点最低です。最低。I don't know より低い。
最低やばやばだからとにかく無言になっちゃいけないっていうのを意識しないといけないですね。聞き直しはいいけど聞き直し2回してた、はい、2回したら減点されちゃうからね、はい、Number 3 Do you think that the crime rate in Japan will increase in the future? ってこれは意味は分かってましたこの意味はそうですねでも答えられてなかったですね なんとなくの意味大枠しか掴んでなかった今の現状しか答えてなかったですね。将来増えるか聞いてるのに未来の話を何もしなかったの増えているとしか言わなかったの、はい、では増えてるって言ってその後この傾向が続くって言うんだったらいいけど何も言わなかったんで現状しか言わなかったですね結局、はい、Because by とかねすごいストラクチャーだなと思ったけど Because って by cause なんですけどもともとはい であとは YouTube とか危険とかってね、危険なもんに出てんじゃねえじゃん犯罪を助長してるものなんでしょこれもうちょっとすることもあるよすることもあるよって言わなきゃいけないけどインスタグラム、ツイッター、YouTube は犯罪を助長してんだと思ってびっくりしましたけどいや、それしか思いつかなかったでそれだったらちゃんとその理由をちゃんと言わないとダメですよどうしてそれが犯罪につながるのか何の説明もしてないからそれだとただ SNS が悪者ってなっちゃってるのでダメですねわかりました、まあ、SNS、まあ、英検だったら大丈夫です使っても普通はソーシャルメディアって言うんですけど、まあ、英検は日本人の人たちが面接官ほとんどなので、まあ、別に SNS と言っても大丈夫ですねただソーシャルメディアで TOEFL だったり IELTS 受ける方はそちらの表現を使ってください No.4 Do you think that public opinion can influence decisions made by the governmentこれも全然違うこと言ってましたね。これも全く関係ないことを話してたので。でも意味わかんなかったです。政府が作られた決定。作るじゃないですかね。Make a decision って決定するなんで、政府がした決定ですね。民衆の意見が政府の決定に影響を及ぼせるかっていうことです。読むのでもこれだけ時間かかって理解してるってことは当然聞いて話すっていうのはなかなかっていうか、まあ、まず無理、はい、何の話してたの政府が法を規制するみたいなわけのわかんないことを言ってるなと思いながらなんかオピニオンとガバメントしか聞き取れなかったんで、うん、政府が法律を規制するみたいな話してて どうすればいいですかみたいな話をしてるんだろうと思いながらはてなはてなはてなって思ったんですけど、はい、だからまずはそうですね聞き取れるようにならなきゃいけないの、はい、本番これぐらいのスピードはバラバラ人によって当然面接官の発音もバラバラだからバリバリの日本語英語で喋る人もいればネイティブに当たったらズワーって言われちゃうし基本的にもうだからまず聞き取れる力をつけなきゃいけないのでここ頑張らないといけませんもう一回言ってくださいの時に、うん、ゆっくり言ってくださいとか言って限定になるんですか減点になるとかじゃなくて言ってくれないです言ってくれないですか3回目とかで聞き取れなかったもう、うん、次に行かれちゃうそもそも I don't know とか言っても I don't know でここに、はい、で3分答えなきゃいけませんのでここは大変です文の量を増やすっても大変になるところなので、はい、頑張ってください1分2分じゃダメで3分答えなきゃいけないっていうのがとっても大変まあ無言が多かったんで態度点もすごく低いそうですね、はい、全然ちょっと思いつかないほぼほぼ最低ランクの点まあまだまだ勉強しないといけないですね、ま、ず表現聞き取る、まあ、リスニング力がまだ足りなさすぎだね、はい、その英検準1級のリスニングだって取れるの取れないってことでしょいや夏休みに受けた時の5割、うん、うんでしょやっぱりまずそこの力がないと2級まではそもそもちゃんと聞けんのかっていうのを試してんですよ設問でもでも準1は試してないそんなの聞けて当然っていう感じのものになってだから短くなってんだよね準1の方が2級よりも設問そうなんですね、うん、短くしてるその2級の場合はちゃんと聞き取れるかこうチェックしてるけど、はい、準1はもう聞き取れるでしょだから短いいきなり始めるでトピックはまあちゃんと英作文のも含めてたくさんその復習しておかなきゃいけないというかいろんなものを見ておかないといけないですね、はい、同じトピックいっぱい出ますからやっぱ出せる表現を一本増やしとかないといけないとそれも大事だし、まあ、それに関しては私の本も持ってるだろうから、はい、それとあとは出てますからねたくさん動画出てますんで、はい、そちら見てもらえればいいと思います、はい、他の9のも出てますんで、はい、ぜひ参加してくださいはい、はい、ありがとうございましたありがとうございましたはい頑張ってください、はい、頑張ります